はようございます。あ、おはようございます。本日熊本城で会おうモノノフの力2024、2日目カンペ、めっちゃカンペ、カンペじゃんカンペじゃないよ、ちゃんと覚えてますよ。熊本城で会おう。昨日よりもやっぱ多いですかね。多いで、元気ありますか。元気あるよ。お、今からだからね。なるほど、じゃあ早速右の方に顔出してからでまだ大丈夫でしょう。今だって10時でしょ。あれ何時からだっけ。11時50分。あ、まだ1時間あります。ちょっと中を出していきましょうか。じゃあ丸重曹掘って、自分が突っ込むって言いよったくせにな。なんで黙っちゃうかな。今からどうしよう。あと1時間後に姫隊がこっちなんで、それからがちょっとバタバタ上下行き来する感じで、まあ、また来ますんで。お、今福岡ですかね。福岡城、福岡城で、ね、熊本じゃなくて、あ、熊本城でという。なるほど、もうだいぶ終わりかけじゃないですか。これで一体感出していこう。あ、じゃあ、参るぞ。いいか、熊本城で、あおお、まあまあ、まだいけますね。まだまだいける。さあやろう。あおお、じゃあこっち半分だけ熊本城で、あおお、どっちが強いかな。じゃあこっち熊本城で、あおお、いいな、いいな。じゃあみんな揃って熊本城で、あおお、もう一回熊本城で、あおお、熊本城で、あおお、あと10回はいいな。おお、素晴らしいな。物販見に行きますか。イケメンですから。じゃあさ、この後だいぶもうないじゃない、なんも。この後な、わしらの完璧体操で楽しんでいただきたいと思います。いやー、もう姫隊空っぽですもん。何も置いてないよ。これは昨日のチェキがまだ。まだ残ってるんじゃないですか。どうかな。お、着替えますか。着替えますか。お、お城ボツのガチャしますか。なんかその顔、なんかどうしようっていう顔。タオル買ったらね、また文句ばっかり言って山形から参りました。山形愛の武将代表さん、よろしくお願いします。ありがとうございます。山形に来たことありますか。ないんですよ。なかなかね、遠いからの夏頃に来るのがおすすめじゃん。桜んぼが美味しい。あ、そうか。桜んぼお好きかな。大好きです。実はあの2023年から新品種が発売されまして、お、山形紅王っていうの。紅王、あの紅の王と書いて紅王、500円玉サイズなのでございます。本当にでっかいの。でっかいでかいけどうまいんだよ。2人は熊本の。あ、そうなんです。やっぱ熊本とやっぱ気候が全然やっぱ違くて、この時期の熊本ってやっぱ緑もやっぱしっかり綺麗だし、はい、菜の花も咲いておったけども、山形は灰色の感じだから。あ雪でファいやでも行ってみたいですね。結構食い物うまいんだよ。わしら東北のものが熊本の食べ物とすごい美味しくて、だ多分熊本の方も山形の食べ物美味しいと思うし、ぜひ。あ、おはようございます。足軽連れて帰らない。あ、まだ最後の一個。最後の一個なんですか。おはようございます。足軽やいち、ありがとうございます。豆吉 T シャツかと思った。あ、これ違う。今の豆吉からだった。ステッカーも入れてくださってる。早速見えるようにしてます。ありがとうございます。嬉しい。あと移住するだけ。そう、あとはあの最後の足軽、レア足軽を連れて帰らないかな。あ、じゃあそうです。じゃあそれと、ありがとう、ありがとうございます。 あれもうやっぱなくなっちゃいましたか。あのゆるいやゆるいのなくなっちゃいました。
残念でした。これ最後の1個だ。ちょっと違うゆるさと。あ、じゃあ こちら。ありがとうございます。いいですか。はい。これも永久メンテナンス付きだから、もしも壊れたとか、あの受け払ってきたとか何かあったら、いすみ酒場に来てください。ちょっと持っとってもらっていいですか。ありがとうございます。こんにちは。ありがとうございます。マメちゃんとともに。お城をつむつむ完売にございまする。ありがとうございます。ラスト1個。ラスト1個。昨日言ってたつむつむっていうやつ。さあ後でどっかにぶら下げて。いや本気でほら戦国姫隊のとこなんもないって。机だけって無駄になるとこある。ってことはお市さんが書いてる同人誌とかがのちょっとあるぐらいじゃないかな。しまった。昨日のチェキを買おうかなと思ってたの忘れてた。こっちに釣られてしまった。まあラスト1個だよね。ねえ。熊本城やお。家康公がこの中に紛れてたりとかですか？本当だ。え？あれ違う。緑具。え？あ違う。緑具。ちょっとわからんな。とりあえずキリトさんお父さん役で。お父さん。どこ？ああ手前いる。はいはい。チャンバラというものを見てからちょっと動きましょうか。それでは参る。宮本、頭上げよ。いいな、俺も参加したかったな。いくぞ開始。いいな、俺もしたかったな、これ。赤軍全速力で走っておる。赤軍全速力。あ、これなんか風船割ったらいいの？赤軍自分の手にほぼ残っておりませんのや。どういう考え方？赤軍がピンチ。赤組がピンチ。どうピンチなのかが俺には分からないが。あれ座ってる人のあれを落とせばいいんじゃないと。座ってる人、うん、誰が座ってるのかも一応分かんない。赤は誰が座ってるのか。今日は熊本城行きましたか。もう一回助けて。やっぱりあれ家康さんじゃない。小倉さんと出ちゃってるの。ああ、ガイ。あ、あ、本当だ。わかったわかった。わあ、それは卑怯だよ。もうこういうのはね、何でもありでいいんだよ。だって小村さんに4人かかりだからね。人気があるってことだよ、そんだけ。結構本気でみんなやってるからさ。終わったみたいですね。第1戦目青軍の勝利。すごい面白いね。戻しか今11時何分だ。はい、やっぱなんだかんだしてたらね。あ、ちょっとラジオ見に行きましょう。サンバお手もやってるのを知る県外の方にも2時半頃意外と良かったので、そう2時半頃がね。ラジオ昨日じゃあ松さんのは見たじゃん。その後にグレートイエスコいたじゃん。ねえ熊本城やお。いや熊本城も元気になってきて嬉しい。はい、ではではそんなわしらの思いを込めた熊本市と行ってみよう。
モノチカラ。さて、お立ち会い。愛知名物語。
悪い。混ざってしまった。お父さんどうしたんですか。めっちゃ歩くの早いって。お父さん、お父さん歩くの早いって。疲れた。もう腰がやっぱりいいところで見ないと。成田軍工場浮城の前、とくとご覧くださいませ。叫んで分かるかもに
消えなかった。はい、そう、みんなにも聞いてほしいからよく聞いてほしいからな。この城西の入り口があっちにある、はい、みんなそっから入ってきたと思うんだけど、そこの入り口付近にある、いや、思ったんだけ、we'll be right back.
モノチカラ。拍手が欲しい。暖かいの上田の7月ぐらいじゃこの気温みんな寝るなよ。信州か長野県の王者。ああこれで、ね、皆さんやっと、まあ、おかげで、まあ、林原殿のおかげ、まあ、そういう策略ということでございます。さすがでございます。さすがでございますでも奥州上田武将隊もいいな。伊達武将隊の人気にあやかれる。熊本城やろう。我こそは忍城成田軍の赤備え毘沙門天の化身に
しか。ありがとう、こたびここ日野の国に集いし皆にあと、この大戦共に駆け抜けてまいる所存。さあ、オノノフの力2024、最後まで共に駆け抜けようぞ。おそして急遽なのに、うん、青大豆の歌をやるよと急遽言ったら参陣してくれる方々がおられます。どうぞお越しくださりませ。青大豆さん、ありがとうございます。青い青大豆の申し子、ありがとうございます。青い、ありがとうございます。ありがとうございます。わあ、下からもありがとうございます。ありがとうございます。途中参加も大歓迎でございますでは参ろうか、うん、青大豆の歌カモナミュージック。まずは手拍子から。はい、お豆から。ほっ、甘くて青い。
生涯をもって受け継がん。幾たび主君が変われど忠義信念をもって抜刀いたす。拙者加藤家三傑が一人、正林隼人上様である。あまたの壁が阻もうと我が忠義が定めを決め、名目難も突破して繋いでみせる己の道を。我小西家家臣にして後の加藤家臣、宝器の夕顔南条宝器の神源太、ここに参上。人は一代、名は末代、たとえ刀は触れずとも卑怯の誇りを守りつかんと葵のように生きた我が人生、あまたの苦難があろうとも幸せに生きよと願われし、私の名は加藤清正の娘、八曽にございまする。混沌たれよが訪れようと民を守り新たな時代へ導くことこそ大村家とおっしゃる我が使命。時に苦渋の決断を迫る時もあろう。されど全ては安寧の世を求めるため、我が心はすでに民と共にある。雄舞たくらく我が神明として民の生きる道を切り開かん。わしが貴全国大村藩初代藩主大村よしあきでやれ。日の元の春神並み、九州は薩摩の地より天下へとどろき我が武勇。この不屈の魂は時の天下人も一目を置いた。さあこたびも全国より熊本城へ集い、市民に我ら島津が力存分と見せてくれよ。このわしが鬼島津と呼ばれしよう。はっ、島津義弘である。ここ日の熊本にはかつて二人の才能ある若き大名がおり申した。一人は熊本城初代城主加藤清正、そしてもう一人は拙者肥後国宇都城城主小西行長なり。またー文武共に極めし我が生涯、それすなわち太平の世のため、民がため、画領のごとき賢人の咲かせてみせるは先人恥じなき世々の人々。わしが無前小倉城城主にして肥後細川藩細川忠興である。武装の忠義を槍に込め背中に負うのは肥後の民。神一人の心下万民に通ず、我が生き様をもってして皆の心に火を灯さ。わしが肥後国熊本城初代城主加藤肥後の神清正である。いやはあ、熱き思いをこの胸に我ら熊本城をもてなす武将隊。
れで共に楽しんでまいろう。まいろか、演目は校長風情。狭いのか。それではわしく皆の衆に。おどうした。ああよかった、では今横から伸ばせという合図がありましたんで皆で頼む。え全部言わなくていい。お何かが来る予感はしてるでしょ皆さん。ああよかったよかった。皆さん昨日の人気ぶりを感じた方は分かってると思いますけれども、うむ、完全に終わりです。うむ、このグランドフィナーレはこの古書風書のみで終わりでございます。さようにござる。爪をしてください。よし、では改めて、皆への感謝を述べて、この場を締めてまいろうか。この度この熊本城、誠に皆衆のおかげで盛り上がってまいった次第にござる。誠に全国からお越しの皆様方、本当にありがとうございまする。また何か聞こえた気がいたすな。さあ皆さん何か聞こえましたか。聞こえてない。おでは皆さんこれにて撤収でございます。うめえ、カット終わった。出た出た。なんだ皆さん離れて。お離れて。危ないことあります。離れて。危ないことあります。危ないですか。離れて。皆様、何じゃ、何か言うことがございますか。いやろしゅう、やっぱり今日もサンバやろうぜ。いや皆さん、何ですよ。なんか手抜いてるなと思ったでございます。まだ終わってない。まだ終わってなかった。言ったじゃないか。おお、皆様、何じゃ。ですから、サンバは昨日で終わるって。うむ、終わり。プログラム見てくだされ。お手ぶらなんてどこにも書いてないですよ。ああねえ皆さん、うむ、書いてないな。言いたいことがあったならどうぞ申し上げてください。最後にしまったのからでは一言賜って終わりにしてまいろう、終わりましょうよ。うむ、はい、まあでもどうしてもやりたかったけれども、書いてなかったから仕方ない。申し訳ないが皆、はい、本日は誠にありがとうございました。ああ
いや、今なんか今A の前にちょっと待った、ちょっと待った、なんか言いました？わしは喋ってないぞ今。じゃあちゃんと団長の思いで今日は手伝って早く言ってください。ちゃんといや、団長の思いじゃが、本日は三箱手もやんなしじゃ。みなみな、最後までありがとうございました。ちょっと待った、なんか嫌な予感がする。さあ皆さん、離れた離れた三馬やるぞ。忠彦、なんじゃ、おでこにただって書いてあるから、忠彦まだ縮んでるぞ。こっちついてない。なんじゃ、忠彦も照りきってなんだ。眉毛の形も違います。なんじゃ、終わるて。お、いやだ、あのプログラムに書いてないんですよ。書いてないじゃないわ。どこと言わせてくれ。なんか怒ってらっしゃる、どうぞ。そうだ、はい、いつもいつも熊本は加藤清正、清書子さん、細川も治めておるぞ。忠興殿、今まで粛々と支えてくださっておったけど、もしかして怒っとった？ちょっと思っとった。そして熊本といえば三番お手もやだよ。おお、そうだ。いや、そこまで言うんなら、やります？電話かと、決めてくださいよ。わしが、ああ、え、港州、やりたい。それでは改めて、三番お手もやん、スタートじゃー。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76, 77, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 74, 75, 76,
しま。終わりましたね。終わったね。さっきも歩きながらちょっと言ったんですけど、うん、いや本当無事終わりまして、昨日はねもう本当疲れて帰っちゃった帰ったね。もう本来なら昨日だったらもうついてますもんね。ねえ、いや今日頑張って残りましたよ。残った。毎年2日目は残るってね。ねえ、いやよかったです。もうでキリトさんは、うん、まあどれも面白かったんですけど、うん、どうだったですか、見てて面白かったなっていうのありました？わあ、やっぱりね、一押しのグレート家康公ですかね。ああなるほど。昼一城西園の方で見て、うん、ねあっちの方がほら距離感が狭いから、はい、目の前でやってたじゃん。そうね。でその後また二の丸の方に戻ってね見ましたけど、よかったですか？よかった。昨日京都行って、うん、演舞が終わった後に写真撮影っていうのがあったじゃん、うん、ね、で、まあ、昨日撮れなかった人たちの分、あのそれを今日じゃあ撮ろうって言っててやってたけど、うん、全員撮れてないんですよ。3組ぐらい撮れてないのかな。福岡、岐阜、清盛隊。あですね、うん、写真になったらすごい並んでたじゃん、うん、やっぱそれでもえまだ終わってなかったとっていうのっていうのがやっぱ群を抜いて何組かあったりとかで、まあ、清盛隊は多かったね。清盛隊はねもうあれ待ってたらもう見れないからね演舞が。うん、本当残念だったけどその3組以外は写真撮りまして、ちょっとね、はい、いやよかったです。来年もまたあればですね、はい、ぜひ参加したいなと思ってるとこでございます。い、はい、ということで長い長い2日間が終わってしまいました。また次回も見てください。はい、さよなら。さよなら。